搭纜車上去大塞山啦。哎，係咯，大風。而家由呢個熱海啊揸車啊，揸咗個幾鐘嚟到伊東嘅大塞山，好大風啊！呢個大塞山啦，夏天咧全部變咗綠色㗎啦，而家秋冬啊變咗啡色。唔係啊，自己開㗎，自己開㗎。はい、どうぞ。はい。哦，呢個火山口。哇，好靚嘅。呢度仲有一段仔啫。啲人聲啊！即係係咯，完全冇唔衝啊！一到就到底。呢度就係三島大橋啦，對正富士山。咁啊，天氣超好。富士山頂好多雪啊，落到山腰山腳。其實三島大橋，純粹一個觀光大橋嚟嘅，因為行人行唔到車。其實呢度睇現場睇係比嗰個相機睇大好多，因為呢個 wide angle 呢個 GoPro， 我哋肉眼睇好大座 ，GoPro 睇好似好細座 ，GoPro wide 得滯。
我哋行完。頭先去行完三島大橋啊，而家揸翻車翻嚟三島市，行呢個圓冰圍村，都幾靚喎整得。頭先嗰度有啲水鴨啊，有啲錦鯉，呢度入口嚟㗎呢度。白鷺喎。算啦，喺度沖涼。行翻。而家我哋嚟咗富士宮嘅白絲木鋪啊！朝頭早嚟啲陽光啱射到正啊，有彩虹出現啊，好靚！哇！呢個好值得嚟啊，真係〜呢度就係靜岡嘅三寶松園啦，可以望到好大個嘅富士山，好靚。今日天氣又好。喺日本平就坐呢個纜車過去東照宮，即係下邊嗰個山頭。前面嗰個就係進河灣。
呢度就係九龍山嘅東照宮，德川家康啊長眠之地啊。日光東照宮啊，照呢度東照宮起嘅。哇！仲有咁多樓梯。呢個係日光東照宮嘅正殿，個金碧輝煌嘅。呢度就係九龍山東照宮，日光東照宮咧就係依照佢個樣嚟起嘅。呢個係德川家康嘅墳墓，日光嗰啲只係曲仔度嘅。呢邊有人喺度做緊法事。而家喺兆津嘅深海魚水族館，呢啲蟹啊，全部都係進河灣嘅生物。哇！啲深海發光魚幾靚，螢火蟲一樣。今日嚟咗橫濱啊，玩呢個街側啊，咁已經啱開車，10點半而家，10點半就玩到1個鐘頭到11點半。呢度係櫻木町站，同埋嗰個櫻木町站隔離嗰個吊車，開車啦！而家開車，馬車頭就咁，水陸兩用車，呢個先喺陸地行1個圈再落水。係有個導遊嘅。水陸両用バススカイダックは横浜で9年運行している乗り物なんですが、今日初めて乗るという方どのぐらいいらっしゃいますか？結構います。愛称がついておりまして、ジャック、キング、クイーン、ジャック、キング、クイーンの順番で出てくるんですけれども、まずはじめにもう右手側前の方にちょっと見えてると思うんですけれども、この映画作りの食べ物で上に丸い時計がついております。時計塔、4面に時計がついているので、時計塔として親しまれてきたのが、呢個就係神內村園廳。呢個橫濱水關水關。そしてこの上をご覧いただきますと、こちらがクイーンの塔、丸い帽子をかぶったような形。ぐるっと周りを回りながら進んでまいります。ということで、ジャック、キング、クイーンをそれぞれご覧いただきましたが、なんと大きいランタンとその奥に大きなテントのような体育館のような建物の中で行われているのが鍋小屋2026年の鍋小屋は、日本各地18ところでした。現在は観光客の多いところになるんですが、そしてスカイダックは今バスとして走っておりますけれども、これから海に向かってまいります。その前にご紹介をさせていただきます。この乗り物は水陸両用バス、動かすためにバス免許が必要です。まずは陸上、これバスなので、バスを運転するための免許をバスとして動いておりますけれども、バスのエンジン、船のエンジン2つ積んでおりまして、これから入る前に船のエンジンがかかります。ブルンという音がしますのでね、入る前によーく聞いててくださいね。そして、正面の海は今日は日差しでキラキラと光っております。海の中に飛び込んできますからね、だんだん近づいてまいりました。さあ、準備はいいですか？はい。さあ、それでは行きますよ。哇！好似嘅好似嘅
ベルトを外してください。バスと船ではルールが違います。過咗海啦，而家水浪兩用車。にしていただくのが大事ですので、シートベルトを外し、カメラやスマートフォン、皆様ご自身使いタップしないようにだけご注意ください。人はね、助けられるんですけど、物をね、取りに行くことができないのでね。はい、よろしくお願いします。ですね、昭和60年まで貨物船が通っておりました。平成9年にこの遊歩道として整備をされまして、で遊歩道の名前、ここで抜けていく橋、皆さん普段は橋渡ってると思いますが、船にとってはくぐるもの、くぐる橋が新港橋です。先ほど渡った橋です。渡った橋くぐります。さあ、くぐりますとライトが赤くなりました。赤くなったところで左手側方向にはところ最新のものがいろいろと登場しておりまして、その中のうちの一つが今ここ岸壁、ずっとねこれ船がつけられるところです。そこに1月ということで新しく登場したもの、時々実験のように動いております。一番初めに使ったのはアスダ3という昨年就航したばかりが今やっております。でこれ陸地が海から見るとねなんか近く感じますけれども、山下公園のあるところからずっと歩いてこなきゃいけないんですね。ゆりかもめと歌いたくちょっと仲良しですね。さあ、それでは女神橋を下ってまいります。女神様が上にいらっしゃるので女神橋なんです。ゆりかもめさんが横におりますが使いたくをちょっと逃げていくような感じですね。もともとバスなのでタイヤがついておりますので、タイヤを使ってスロープを上がっていきます。ということで船とバス同時に操作しながら上がっていきます。見事上陸しましたら最後は拍手をお願いいたします。そして上陸する瞬間、前からシャワーが出てまいりますので、そのシャワーにもご注目ください。それではね、そろそろ行きますよ。でね、上陸した時にタイヤがスロープにつくとポトンとこう衝撃が足元から伝わってきますのでね、足元から感じ取ってみてくださいね。それではスカイタックのタイヤがいったのお分かりいただけましたか？上陸大成功です。さあ、それではただいまシャワータイムに入らせていただきます。スカイタックの様子が得意な